幸せが吹き出す。キャスト陣屈指のジョジョファン川澄綾子からの一言、そして音響監督岩波義和への本音を語り出す。あのスタッフさんとかとお話とかなさいました、うん、あどのスタッフさん、いやジョジョもちろんジョジョの話しますよ、それ、うん、いやその中でいろいろどんな印象的な、あでもいやうんなんだろう、まあでも本当にやり終わった後とかも本当に、まあディオすごく良かったでですみたいなね、ありがとうございますみたいな話して、本当に小安さんでは良かったですって言ってくださったのはすごい嬉しかったですよね。でもそれよりも何よりも第1話の収録の後にかすみちゃんに帰り際に、はい、もうディオすごい良かった、私考えてたディオちょっくりもう仲良しと素敵だったみたいなことをかすみあやこちゃんが言った時に、はい、これはもういけるなと、あこれで9話持つなと9話やっていけんじゃねえかと思ったさ。でもそれはね、誰の言葉よりもちょっと嬉しかったね。真っ先にね、かすみちゃん、かすみちゃんそうすっごい大ファンで、もう とにかくジョジョが好きで、で、まあ、やり終わったらジョジョが好きになったとか言ってたけど、それまではディオが好きだったわけ。あすごい。でディオに思い入れがあって、はい、それを俺がやった後にすごいディオぴったりで、はい、もう想像通りですごい、もうこんな先輩にこんなこと言うのなんだけど、さすがだと思いましたって言われた時に嬉しかったね、やっぱりね、うん。